どうもごようどです。ってことで今回はねプルヒ検証会です。プルヒ検証会という名のねプルヒがめちゃくちゃいる千葉ロッテマリーンズをね今日は使っていきたいと思います。いやーもういきなりプル、これぞパワープロのプルヒなんですよ。これねめちゃくちゃ強いんで。そしてポランコももちろんプルヒ、今日はね多分5番まで、そう上にちょっと書いてあるんですけど藤原京太くんまでプルヒッターが並んでいる、そんな千葉ロッテマリーンズ使っていきます。これなんですよ、強すぎる強すぎる。ラーテンモバイル、そうこのゲームねあのアウトローのボールとかが仮に来てもプルヒッターした方がプルした方がね飛んでくれるんですよ。そう流すよりもプルした方が飛んだりするっていうね。まあ今の説明だとねだいぶ難しいと思うんで実践していけたらなと。プルいいね、1、2塁間強い当たり、打感がすごいいい。これ溜めてるでしょ、溜めてるでしょ、これ力、この力溜めてんのがねめちゃくちゃ打ちやすいんですよ。そうこれねプロスピンもね搭載されたらねまた打ちやすくなると思うんですけど、ここは見逃す三振。おーい、イエス、プルヒッター壁直撃、イエス、気持ちよすぎ、これぞプルヒッターの醍醐味。打球はライトへ、ライトへ、どうなんだ、入ったー、打球はライトへ、ライトへ、どうなんだ、角中の打球入ったー。おっ、ちょっと待って、ちょっと待って、プルヒ使用会なのに広角そんな打っちゃダメでしょ。この平沢大河くんね、仙台育英高校宮城県出身なんですけど、ちょっとねまだちょっと話さえ聞きってないなっていうのをね感じていて、お外角のボール、ちょっとこの話は後でするんですけども、フェンスにぶち当たるプルヒです、これぞプルヒです。いや今の見たらねみんな惚れたでしょプルヒに、もうこれなんです、プルヒ×悪球打ち、これも強い、ランナー帰ってきます。あー素晴らしい。あれ俺平沢の話ってさ何しようと思ったんだっけまあじゃあ平沢の話は皆様のご想像にお任せいたします。さあ3回り目やってきたんですけど、てかさ今気づいたんだけどさ、ロッテのプルヒってさ全員左打者だね。もうこれさあれができるよ、全員左だから、もう左の引っ張り方向といったらライトでしょ、もうこれいきますよ。 OKOK、 ライト方向といえば打球はライトへ、打球はライトへ、どうなんだ、超えたこれがねたくさん、いやさ今の打ち損じもさ多分プルヒのおかげでさあんだけ飛んでくれるっていうだけでもプルヒの強さっていうの皆様分かったと思います。謎の三塁送球、これと。さあ2試合目やっていきます。平ね、平苦手だっていう初見の反応してるんですけれど、2回ですと1回なんもなかったです。これ今日ねあんまストライク入れてこないピッチャーなんだよね。これさあストライク来い、ナイスバッティング、センター方向、これプルヒ乗ってる、プルヒが謎に乗るんです、センター方向も打感がいいのかな。そうプルヒなんだけどセンター方向も伸びますね。そうこれだからねパワープロのプルヒはやめられないといった感じで一塁方向、ちょこれ見てほしいんですけど相手の方ボール球の方が多いんでちょっと待とう。そうツーボールになるまでは入れてこない、オッケーで、ここ狙い球、2回ボール球来たら振る、いやや、っぱねストライク少ない人の方がね全然苦手です私。もう 3-1 は結構入れてくるんで、しばくオッケー、ライトへプルヒッター、ライトの前落ちた、オッケーオッケー、今のも結構伸びてるよね打球。さあ福田周平、あ初球入れてくるか。そう相手の方ねそういう配球がうまいんですよ。オッケーオッケー、さあ狙う 3-1、 狙いはさあ毎度のように 3-1 です。いやーなんかストライクのボールだけナイスピッチやね。いやうめえ。さあ抑えクリスキーね、まずは広角の井上誠也から、うわーちょっと配球変わってるんですよね、先発変わったんで、うわうまいのよ、うわそれは無理、そこで3球ストレート、ストライクはやばい、休憩、いやーちょっと振らされた完全に、ツーアウトのポランコ、配球うますぎ、オッケー見えてる、エールコーヒー、オッケーオッケーオッケー、ああ入れてくるそこ、まあノースリーだからね、いやーオッケー、さあスリーツー、センターへ打球はショートゲンだ、走ってくれ、いやー